Yo no sé las demás lo que dirán, pero a mí me gustan bien gordas. Haciendo sopa para comer. Haciendo sopa para comer.こう指をこんな感じにしてね、でこうどうでもいいですけど、こうで時々こう全体をこう戻してやって、全体がこう、よくかき回るようにね。これ後で水を入れた時も同じようにやります。なんかやったことあるんですか、これ。パンパンやったことある。ああ、じゃあ似てるね。ピザもおお、生地から。そうしたらこれをあんまり指をたくさん使うといっぱいつくので、指2、3本でとりあえずこう片方の手で少しこう混ぜてあげる。くっつくからね。であとはでこう徐々に回してこう水を、そうしないとね後でくっついちゃうんでね、両方で使わないで、最初はそれでいいです。で OK、 これである程度になったらもう2つの手でこう、とにかくこれは回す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 。とにかく細かくなるように回してあげる。どういうことかっていうと、実はこれはそばの粉の間に、水を回すっていうんですけど、両手使うと両手についちゃうからね、最初にね。だからこう、であとはほらちょっとこんなったら最初に落としていくわ。よし、あとはもう同じです。これガガやる。これまだ粉みたいなのが残ってるからね、これがね一緒に一緒になってくれれば嬉しいね。このきなやつはどうする？これまだよし、分ける分けたこれまだ大きくなるのは早いね。それは多分パンと一緒かしらね。ね。パンと似てる？多分ここまでのね工程がちょっと違うけど、あとは変わんないと思うんですよね。まあまあね。そしたらね、これだね。でもこの生地の方が硬い。パンの方が柔らかい。そうだろうね。どのくらいやってるこれ10年ぐらい10年してもいつもやってるわけじゃないんだよ。でも年末にね大体100人前ぐらいは作ってる。あまり真ん中をじゃなくて周りの
平らにしてください。平らにね、これが厚すぎるから、ここほら。あ、そうそう。うん。そう。ピザとはちょっと違うね。平らに、全部平らに。ピザは周りがそ回ってるれ使った方がいいね。あれ使った方がいい。まず、こうやって、はい。それで戻して、巻きます。巻いていきます。で、コロコロコロって何回か転がします。3回か4回か。あとは、はい。ちょっと待ってね。これはね、ここが巻くでしょ。巻いたら、このまんまでこういう風にしてほしい。で、これはもう全部巻く。あで、これ、コロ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 ってやって、またもう一回全部巻く。で、こうする。これ3回でしょ。ね、で、さっき1回やってるからだけど、ちょっとしかないよね。そうすると、で、今度は反対側ですね。そうすると、ちょっと伸びてるはずだ。ほら。ね、こういうふうに。で、反対側も今みたいに3回ぐらいやる。巻き取って。両方こうやって。そう、両手でね。あと1回ぐらいやりますからね。はい、それで OK。そしたらこの横に向ける。はい。そうすると同じように巻き取りますね。そうで同じように4回ぐらいってやります。はい。そしたら反対向きね。4方向やる。お、いいっすよ。いいよ。あまり四角形じゃないんだけうん？ど。あまり四角形じそれはゃないんだけど。ね、それは一度目でね、それはプロファッショナル。それはもう我々がどうしていいかわかんない。それは次のレベル。もうだってね、1000人分ぐらい打ってる。はい、そしたら斜めに戻すのね。でこういうふうに動くと幅がいっぱい動かすとちょっとたくさん動かすとこれ続いたままで動かすとこれをこの動かして切ります。これいっぱい動かすと太くなる。でこの動かすこれを切ったらこれをこうする幅でもってそばの太さが決まる。こういうふうにさ。こういうふうに切ってるんですけど、この動かす幅でこれが決まります。ね。あとは好きな幅で切っていく。で、これを大体通常は、20回から25回ぐらい切ったら、これが、であと粉を落として、でこれ入れますけど、はい。一応今あんまり切っちゃうと、もったいないから、残りがいっぱい切った方がいいです。はい。切ります。そうですね。はい。はい。OK。で、これでまずそこにやって、合わせて小米糸。小米糸の持ち方が、
あんまりそばを持つと包丁外れた時に指危ないからで、これはねこういう風に普通は持ちます、持ち方は、2本と親指で持ってこっちが押さえてこういう感じで軽く押さえてます、あんまり強く押さえると動きが悪い、そんなイメージですね。あとはちょっと動いて、そうちょっと動かしてストンとするそれ一個ずつ壊さなくていいので20ぐらいは切って、一区切りでまとめるときにこう横に寄せます、それね動かさない方がいいですよ。落としただけでいいです。それやらない、これいらないから、いらない、そのままどんどんいきます、そう切るとそういうことです。動かす、それでこれがだからその動かす動かす力と寸法によってそばの太さが変わっていく、これが技術、で20ぐらい切ったら一応まとめて、数えなかった。いいです、適当でいい、でもこれはそんなに20もいらないかもしれないね、太めだね。Niños, no hagáis esto en casa. Yo no sé las demás lo que dirán, pero a mí me gustan bien gordas.